4月11日、飛騨高山の沢に来てます。ここから上流は、今年初めてです。今日はここからスタートします。釣れましたよ。今日1匹目。まあの方ですね。昨日みたいにすくい損じないように、まあですよ。まあの方いいねこれ。なんであっち行っちゃうや。よっしゃー。アップダウン、アップダウン。こんな感じですね。1匹目にしてはいい方です。生きのいいのが釣れました。どうだ？まあだな。よっ、はい、やりましたよ。まあです。まあですね。またまあのやつがかかりました。うわ、どうやって取り込むね。よっしゃ。痩せてますね、まだ。また生きのいいのが釣れました。痩せとるけど、まあですよ。よし、来た。あ、また大きいよこれ。足場が悪いなこれ。
もんですね。9時半までの超過です。結構両肩ばっか釣れました。ですかね。8ですかね。生きのいいのがまた釣れましたよ。痩せてますね。今当たりがありましたね。さすがにいや釣れましたよ。生きのいいチビが。うわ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 、痛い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 。逃げられる。結構大きいですよこれは。竿が自由に操れん。お、よしよしよし、ガガガガガガ。針がこんなこと思ったより大きくないか。もうちょっと大きいかなと一瞬思ったんだけど。よいしょ。なんだよな、やりづらい。よしよっ、よいしょ。まあまあですね。はい、釣れました。よっ、また木に引っかかっとる。なんで。なかなかなもんですね。9時半から、昼までの超過です。まあ測るまでもないですね。あんまり大きいのはいませんね。全体的に痩せてます。
ちょっと大きいですね。あ、これか。これがちょっと大きいけど、まあ30センチはないですね。